とことんやり込む、どうも、なおちんです。本日も原神やっていきます。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日はですね、クエストを、やっております。これですね、世界任務の、なんだ、版画の風景画家ですね。これをやってまして、途中まで進めました。まあ、最初のうちは簡単なんですよ。その、依頼主のフェルメールが、石などを集めてこいということで、まあ、ここですね。ここと、この先の岩山のところに、ありました。まあ、この本が積んであるので、もうすごくわかりやすかったんですけどね。まあ、そしたら、次のね、依頼が飛んできまして、その依頼が、ちょっとわかりにくいんですよ。うん。まあ、今日はこれをね、クリアするまでやります。まあ、サクッとね、クリアしますので、よろしくお願いします。違う違うよ。彫像の目全然光らないじゃないか。まさか僕の構図に問題が。いや、違う。目、はあ、この彫像、どう見ても目がないじゃないか。この周りの二つですか。なるほど。彫像に目がない。と言われまして、アイテムは入手してるんですよ。うん、すぐ目の前の池で入手できて、そのアイテムっていうのが、大切なもののところかな？あ、これだ。ここの一番下。これ。変わった石ですね。これを入手したんだけども、ここからがよくわからない。なんだ？内側に入る前に、転生した前。なんだ？わからない。で、石棺が縞門を隠す。なんだ？意味がわからないですけども、ちょっとこれを解明しましょう。とりあえず、石像の上に登ってきましたけども、まあ、確かに目はないね。え？確かに。あ、なんかある。ここに、石を埋めるのか？あ、これだね。2種類ある。でも、内側に彫ってある字が違うんだよな。これ？まあいいや、とりあえずこっち側を行ってみようか。入れます。はい。おお、光った！ということは、反対側も、これを、はめ込んでやればいいんじゃないですか？それでクリアじゃないか？ちょっとやってみよう。来た来た。では、ここで、ここに乗るのがなかなか難しいね。はい。で、ここにも、謎の石を、変わった石か、を入れます。はい。お、どうなる？おお！封印が解けた。これでクリアか。ああ、そういうことだね。あの二つの石は本当に目だったんだね。石を入れると目が光る。きっといい絵になるよ。僕は絵を描く場所を探してくる。ありがとう。そうか。あの石を埋めればよかったのね。はいはい。で、ここ土か。ちょっとキャラ変更して、火を灯してみよう。さあ、何が出るかな？あ、魔物倒せ？はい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 、オッケーオッケーオッケー。そういうのは任せてください。魔物倒せか？あ、ちょっと待って。でも、結構時間制限きついな。時間制限はなかなかきついぞ。おい！まあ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 、これぐらいあればいけるか。はい、もうちょい。はい、よし、余裕余裕。開いた！ついにあの扉が開いちゃいましたね。来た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 。おお、なんか絶対ここいいのあるよ。絶対いいのある。え、蜘蛛の巣があるんだけど。蜘蛛の巣があるね。
これ、クモも敵なのかな？クモ敵？おお。あ、なるほど。ここにも宝箱が隠れてんのか。なるほどね。そういうこと。まあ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 。これは普通の宝箱ですね。で、反対側のクモの巣のところにも隠れてんだ。こっちとかはないよね。ここはないね。なるほど。ここは忘れず取らなきゃいけないね。よし。ここ何が入ってる？まあ、ここも、ありきたりのものですけども、真ん中だよね。真ん中。何が来る？豪華な宝箱。おー！冒険経験値 450！ めちゃくちゃ美味しい。うん。大経験値も2つ入ったというし、これは、いいですね。他にはなさそうですね。OK！ やった！まあ、ここ、結構ね、簡単なので、これはぜひ皆さん、すぐね、やった方がいいと思います。それでは、このクエストの手順をやっていきましょう。まずはですね、ここにおります、フェルメールに話しかけてください。そうすると、絵を2つ見せられまして、その絵のところに行ってくれと言われます。その絵の場所っていうのが、まあ、1つ目が、この正面に見えます、ワープのところですね。このワープのところ、すぐ、このワープの横にありますので、まずはここです。ワープで飛んできますと、ここに着きます。で、ここ着きましたらば、この上にですね、本が並べてあります。ここに一つアイテムが落ちております。で、もう一つのアイテムが、こっからね、向こう側に行ったところですね。そこに、本が並べてありますので、すぐわかります。ここですね。さっき見たところの、ほんと正面のところになります。本がこういう風にね、積んであるので、すぐわかります。で、ここの二つのアイテムを、まあ、今、フェルメールここにいるんですけども、まあ、さっきのところにいるので、アイテムを渡してください。アイテムを渡すと、さらにクエストが進みまして、この池のところで石を拾ってくれって言われます。なので、この池ですね、いくつか、10個ぐらいですね、池がありますので、その中から、石を探してください。まあ、光ってるので、すぐわかります。うん。確かこの辺りにあったと思うんですけども、光ってるので、それを持って行ってください。そして、石が集まりましたらば、あとは動画の冒頭でやりました、この石像の目のところにですね、石を埋め込むっていう作業です。そうすると、クリアになります。うん。ここ結構簡単で、かなり美味しいので、ぜひね、やってみてください。よろしくお願いします。ではね、また出していきますので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それではご視聴、ありがとうございました。そういや。